すいません、お疲れ様で、お疲れのところありがとうございます。ようこそお越しくださいました。今生配信もされてまして、はい、マイクを通してコメント欄の皆さんにもうスタートしております。すいません。本当ちょうど今黒夢の時でね、皆さんお越しいただいてありがとうございます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ファンの方もすごいムック待ちの方多かったんで、お一人ずつカメラに向かって自己紹介いただいてもよろしいでしょうか。はい、どうもムックボーカル達郎です。お願いします。よろしくお願いします。ギターの宮です。皆さん。ベースのユッケです。ユッケさんお誕生日おめでとうございますって流れてました。コメントが。びっくりした。ありがとうございます。そうです。最近でした。ありがとうございます。なんかあれでしたよね。VTR でユッケさんのぬいぐるみ持ってる方とかいましたよ。あ、本当ですか。そうなんですよ。嬉しい。ありがとうございます。今日このそもそも配信自体が現地にいらっしゃれてない人にもできるだけこの空気感、温度感を伝えられたらなって言って、そのお客さんインタビューとかも取りに行ってるんです。その中にもタムタムさんがやってるやつですか。あ、そうです。タムタムさんがキャッチしてました。はい、よくご存知で。ありがとうございます。ありがとうございます。どうでしたか、ステージ。最高でしたね。最高でした。もうなんかギュンギュンにお客さんがいすぎて、結構パンパンですよね。はい、もはやよく分かんなかったです。もはやよく分からなかった。なんか楽しいなっていう。それこそ2015も2018もじゃないですか。皆さん、ルナフェス解禁賞。イエーイ。いや本当ですよ。ムックとディルかな。ディルもいらっしゃいます。そうです。やべえ。やべえです。やべえです。はい。皆さんいかがでしたか今日は。いやもうこういうなんか番組とかインタビューとかあるんですけど、その時間配分が難しい。見たいバンドだらけで、いやここちょっと何々見たいからちょっとこっちみたいな。早くねここを帰りたいですよ。ごめんなさい。寂しいじゃないですか。本当にごめんなさい。本当にでも確かに申し訳ないって。はい、早く帰りたいですね。気持ちわかりますもんね。今ね。さんからも今日の感想いただいて。はい。俺もまだ天一を食べる時間が作れてないんですよ今日。レイラさんと同じです。どの好きで食べたらいいのか分かんなくて。そうですよね。今日気候的にも天一ですよ多分。そうですよね。俺はさっき食いましたよ。食べました。前にもう龍一さんとかとちょっと打ち合わせがあったので、打ち合わせの時間までの間が8分ぐらいしかなくて、ちょっとじゃあ目半分にしてくださいって言って目半分でマネージャーに3分前になったら教えてくれって一生懸命言って。結構熱くないですか。3分天一結構ストイックだな。いやそうですよね。ケータリングにね改めて天一がありまして、アーティストの方も召し上がっているというところではあるんですが、解禁賞目線でどうでした今年のラインナップとか昨日今日含めて。ラインナップ7年前10年前思い出しつつ振り返るとどうでした。メンツがやっぱり面白いですよね。そうですよね。ルナシーだから集まってるメンツの中にこうやって混ざれてすごく嬉しいんですけど、やっぱ他のフェスと全然やっぱり違うと思うので、お客さんの楽しみ方も違うと思うし、その中をねこう手伝いできたらいいかなと思いながら自分も楽しみながらやれてとても良かったです。いやそれこそねこの後爆竹からのルナシーですからね。たまんないですよね。ミヤさんはどうですかこのラインナップとか。ルナシー、ルナフェス全体。ルナフェスじゃないと見れないラインナップっていうのはやっぱルナシーが選んでるこのラインナップ、そのフェスにしかできないことをできてるフェスってやっぱ少ないと思う。似通ってるフェスが多い中、やっぱ素晴らしいと思うし、はい、もう僕らも結構28年選手なんで、まあルナシーのようになりたいとかではなくて、もう自分たちもこういうイベントができるようになっていきたいなとは思いますよね。こういうイベントをできるように、はい、うちらの世代、下の世代もいっぱい今いるし。そうですよね。フェスって本当今多いですけど、ちょっとここまでそのファミリーツリーというか、さっきもいらっしゃった方が自分の DNA を再確認するっていうことをおっしゃってて、いやまさにそうだなっていう感じもしましたけど、ゆけさんもこの後もご覧になるんですよね。そうですね。見たいバンドばっかですね。そうですよね。もうずっとさっきからカーテンのとこから覗いてるんですけど。廊下がねカーテンで閉じられてて、次はちょっと下行ってみたいなと思ってます。昨日モーリーさんも同じことされてました。みんなしてますよ。ずっとルナシーをこう上からモーリーさんはそれ
ねえモーリーさんがそれやってるとかちょっと見たくないかもしれないですね後ろ姿。神が覗いてんなと思って神も覗くんだそう後ろからね確かに神は覗くか上からね。神はどっちかっていうとねそうっすね天雲の隙間からみたいな意味ですね。神は覗くもんだな。でですね、ムックの皆さん、今回コメント欄の皆さんにはメールアドレスを伝えて皆さんのメッセージを募集してまして、来てるんですねちょっと手元に届きましたんでちょっと読ませていただきます。読ませてください。と達丸さんからいただきました、ムックは達郎さんの声と重めの音にとにかく曲の構築が神がかってます。どんなに辛いことがあっても寄り添ってくれるムックの歌があって、結成から28年となっても怒涛のライブやイベント楽しくて仕方ないですと。いやでも幸せですねそうですよ。まだいろんなムックに限らず、音楽で救えるレベルの最低なことしかまだ経験してないみたいで。救えるレベルの最低なこと音楽はあらゆること救えるんで、はい全然すごい辛いこともあったと思いもっますよ。と音楽なんかじゃもう救えないっていうぐらいの最低なことがまだその子に起きてなくてよかったなとその思いました。ままね人まだ救えてる範生囲でが続くといいですよなね。んていうコメントなんだろう。器のでかさ。すごいな。哲学みたいになってきた。ねえはい、もう一つありますか。はい。次はね質問ですよ。はい、ユミさんからムックの皆さんに質問です。現在開催中のツアーでは後輩に当たるバンドとの共演が多いかと思いますが、久しぶりに大先輩たちに囲まれてのフェスはいかがでしたか。久しぶりのところにハテナがついてますが、はい。やっぱりそのギュッとはなりますよ。キュッてなるもんですか。なりますね。なんかそのでもなんか逆に懐かしい感じもします。昔ってずっとこればっかだったらみたいな。そうですよね。うちらは今となっては後輩もいっぱいいるけどもっていう。そうっすよね。なかなかないっすよね。歴重ねれば重ねるほど。やっぱなんかいろんなところでメンバーさんお会いするじゃないですか。はいでさっきもルナシーの楽屋にお邪魔させてもらって、イノランさんに気づくのにちょっと時間かかったんですよ。そう。やっぱいろんなところで会うイノランさんってイノランさん、確かに。はい。楽屋にいたイノランさんがイノランだったんでわかりますわかりますわかる楽屋にいたイノランさんがイノランだって感じだったんで、一瞬こうやっておーってなるまで2秒ぐらいかかりました。そういうことか。気づくの遅いよって言われてすいませんっつって脳みそがこう追いつかなかったんです。気づくの遅いよ。ゆけさんもうなずけれ本当今日はその感じばっかだなって思ってます。心の中ではそのさん付けじゃない昔の気持ちになってやっぱり思っちゃうし、すれ違うたびに。昔はね、知り合う前ってもっとなんか遠い存在だったから「うわ何々だ」って呼んでますもんね。その感じになっちゃう。それこそこの廊下とかすごくないですか。すごいですよ。なんかランウェイじゃないけどもう一番輝かしい廊下になってますもんねここね。ムックの皆さんもそう思われる側というかねではあるから、そのファミリーツリーみたいなそのつながり、このフェスを通してのつながりみたいなことについては世代的にうちらの下の世代ももう入ってきてるじゃないですか。例えばネモフィラとかも全然うちらもう一段階下の世代だし、その世代感ってすごいな。おじいちゃんお母さん子供みたいな。いや実際3世代いますからね。ですよね。会場にね。素晴らしいと思う。はい、さっきも7歳の子とかいましたからね。はい。来てました。なんか前回のルナフェス出させてもらった時に、ムックを初めて見たっていうバンドマンの男の子たちが最近一緒にツアーをやってる後輩たちだったりするんですよ。すごくその時に初めて見たが多くて、まだ10代でしたみたいな。私10代で初めて見たらバンドまともに始まってなくてみたいな。今バンドちゃんとやってうちと一緒にやるようになった。今日来たネモフィラの葉月さんも2015年に普通にお客さんで 2days 来てたって言ってましたね。そういう方が今日のオープニングやってるっていうね、すごいです。さあということでちょっとこの後のご予定もあると思うので、ちょっとこの今後の告知を皆さんにしていただこうかなと思うんですけれども、出ますでしょうか。はい。12月10日にニューシングル。今日最後にやった曲ですね。はい。はい。ネバーエバーグリーン。はい。ということで、そしてツアーがまさに対バンツアー、しかもビジュアル系に特化した対バンツアーを今やってまして、東京は間もなく11月かな。いろいろ全国回ってるんですけど、キネマクラブで24日にありますね。ちょっと面白い、あんまり普段ビジュアル系のバンドがやらないような対バン形式でやってたりするんで、よかったら。もう今日と違って
先輩風吹かせられる。あ、そっか。そうなんですよ。はい。今日はね、そうやってますんで。ビュービュー吹いてますからね。今日がまた珍しい。ちょっと違う顔を楽しんでもらえるかもしれない。何もできないんで。何もできないって。いやー何もできない。すごい。天一を食べてください、ゆうけさん。はいはい。ということで、ぜひツアーも、あと、ここで言うと、幕張カウントダウンジャパンも今年もね。そうですね、今出ます年初めて大晦日。 31ね、そうですよね。 31か。出られるということで。はい。はい。あと、なんか、あれですよね。団長さんとも、なんか、ニコ生来週あったりしますよね。団長の話は今大丈夫です。大丈夫ですか。わかりました。すいません。大丈夫でした。はい。ということで、皆さんにサインを今回いただいてまして、こちらにお願いします。バンドごとに書いていただいてもいいんですが、お任せしてます。ちなみに、西川さん、ゴットランドの皆さん、っていうことも全然ありますね。どちらも大丈夫です。はい。ちなみにこれ杉蔵さんで井野蘭さんここみたいなことも龍一さんそうありますからね。右どこかこう。右上か左下ら辺が空いてるって感じですね。杉蔵さんの上。あ、杉蔵さんの上空いてますね。ちょうど。そうなんですよ。行こうよ。そうなんですよ。ネモフィラチームがここに書いてくれたんですけど、杉蔵さん行きましょうよ。こことここは空いてるよね。空いてます。あ、出た。みんなこれ一回考えるんだな。杉蔵さんの両脇ね。一人のサインみたいな。確かに。スとコラボするってことですね。杉蔵さんサインコラボ。いいな。いいですね。このサインの位置でもちょっと関係性出ますよね。ああ、確かにそうですね。ちっちゃ。ちっちゃ。杉蔵の巣の中に。達郎さんが。ちっちゃ。もうバンドだ。めっちゃ小さい。ちっちゃいんじゃないですか、達郎さんの。これ。杉蔵さんに包まれてみました。すごい。杉蔵さんを囲んで包まれるっていうね。ありがとうございました。ありブックの皆さんでした。ライブ楽しんでください。ありがとうございました。あ、すごい。ムックなんかムック違いムック違いのあれが来た。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。